よし、起動できそう。あれ、音楽は。ベガの音楽になってる。一つの。あ、タイム。何これ。カウント。あ、無限がいいね。はい。おお、EX や、確かに。あ、プルムプルナいないんや。ヤスカルマニアでいいや。プルムプルナよく使ってたんですよね。あ、豪気や。あ、なるほど。頑張ってるやん、結構。つか、あれが出ないな、あの。必殺技がなかなか。なんつうのかな、そのスカルマニアのいつものそのいろんな必殺技が全然出ないですよ。結構僕これよく使うキャラなんですけど。帰ってきたかな。あ、帰ってきましたね。これで終わります。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube もしくはニコニコ動画のチャンネル登録をお願いします。2回目って感じですね、これやるのはね。はい、そうそう、なぜかベガの曲なんですよね。これラウンド1にしようか。そうすればいろんなキャラと戦えると思うんで。じゃあ普通に竜にしようかな。あ、剣にしようか。桜ですね。あ、ガイルの曲になってる。あれ、ちょっと待って、あれパンチ出ないな。そうか、これ PC エンジンミニのコントローラーでやってるからか。ボタンの種類少ないから LR ボタンもないし、ちょっとコントローラー変えますね。このレトロペディアの、昔のレトロペディアのねコントローラー使います、はい、これだったらスーファミの形なんで。これだったら多分いけると思いますよ。はい、パンチ、おお、あ、出た、パンチ出ましたね。あ、出た出た。あ、タイムオーバー、負けましたね。でも結構よくできてますね。これ弱パンチ、弱中強のね、あれがないんですね。うん、一種類しかないですもんね、パンチとキックはね。
勝ちました。あ、これタイムゼロにしたらよかったな。ちょっとリセット押すか。タイムゼロにした方がいいわ。もったいない時間が。時間がないっていうのはもったいない。1ラウンドにして時間無限にしましょう。ディフィカリティっていうのはあれか、レベルでしょうね、これ。強さのレベルっていうか。3が普通ぐらいなんですね。ここはデフォルトでいいんじゃないですかね。じゃあ今度竜でやってみましょうか。あら、ブランカの曲になった。Y ボタンパンチで B ボタンがキックなんですよね。その2つしかないんですよね。弱中強がないんですよ。一応スーパーコンボはあるんですね。あ、今真空波動拳みたいなの出たけどな。あ、出た。お？竜巻旋風脚って言わないんや、竜。このなんか蹴り方、段の蹴り方に似てるな。段の竜巻旋風脚に似てる。あ、これホンダの曲ですね。これ段の蹴り方ですよ、完全に。あ、スーパーコンボ出たけど、当たらんかった。ああ、またスーパーコンボ出たけど、当てられんかった。結構よくできてるわ、これ。思ったより。倒した。はい。か、勝利ポーズとかなしでいきなり始まるんや。あ、チュンリーですね。剣の曲ですね。オーケーも使えるんですね、ちゃんとチョンリーは。やばいやばいやばい、あ、やられた、負けた。でもキャラはこれ変えられないんですね、コンティニューした時に。ああ、なるほど。スーパーコンボを出した時だけ竜巻旋風脚っていうわけですね。ガイル。これは普通にガイルの曲でガイルですね。相手も。なんかえらい若く見えるな、ガイル。めっちゃ強いやん、竜巻、真空竜巻。あ、サンマサウルトやってきた。
ダブルサマーソルトやってきましたね、今。ソニックブームで言わないんよ。もう倒した。はい。今面白いですよね。あ、スカラマニアですね。あ、ホンダの曲になってるな。このスカラマニアって見た目こんなんですけど、一応ヒーローらしいんですよね、自称。僕よく使うんでね、 EX シリーズやるとき、スカラマニアは使いやすいですから。スカラマニア、ヒーローは私だとかって言いますからね。倒した。あとプルムプルナもよく使うんですけど、これは出てこないらしいですね。豪気ですね、うん、ブランカの曲や。あー、当たらんかった。ああ、打ち負かされた。うわ、強い。ああ、あまり当たってないな。危なー、ギリギリや。強いな、豪気、やっぱり。ベガですね。また剣の曲や、なぜか。ダブルニープレスやってきたな。はい、倒した。あれ、サクラベガ倒して終わりかと思ったら、これ多分出てくるキャラ8人全部倒すだけの感じなのかな。ボス、ラスボスみたいなのいないのかもしれませんね。全部8人倒したら終わりって感じかもしれないですね。はい、倒しました。まだあの、あ、これ何やったっけ、北斗やったっけ、いましたね、北斗やね。声がチュンリーの声になってる。まあ女性キャラですからね。やばいやばい、強いな、めっちゃ強いやん。これもしかしてラスボスか？慎重に行こうか。めっちゃ強いやん。なんとなか攻撃力が めちゃめちゃ強い。よし、倒した。はい、あ、クリアですね。コングラチュレーション、 You are no number one。 エンディングもゾーマちゃうわ。ベガの曲なんでゾーマやね。
ゾーマはドラクエじゃないですか。うん、僕ね、よくね、昔からよくわかるんですけど、ベガとゾーマよく間違うんですよ、名前ね。うん、ラスボスっていう印象が、ゾーマとベガっていうのがね、あるんで、間違いやすいんですよ、僕の中ではね。はい。というわけで EX で、ね、こんな感じでしたね。はい。終わります。ちょっとなんか先ほど勝手になんか知らないんですけど、電源切れたんですよ。わけわかんないんですよ、このタブレット。結局桜負けてしまいましたけどね。勝手に電源切れたんですよ。意味わかんないんですよ。不具合ですね、完全にこれ。準備ですね。はい、5機。倒した。あ、5機対5機。春国札も使えるのかな。でも春国札僕出せないですからね。あるのか分かんないですけど。あんな下に打てるんや。おお、今のめっちゃ減ったな。攻撃力すごいな、この技。ギャーって言わない、さっき一気に減ったんですよね。
ほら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 、今のすげえ減った。めっちゃ強いじゃん。スカルマニアあっという間に倒してもうたね。さっきと同じとこやな、これ。まあ負けた。これ波動拳出すのも早いしね、ボーキー。はい、勝った。ベガと豪鬼といえばね、春国殺ですけどね。おお、これめっちゃ減るね、これ。強えな、あの昇竜拳。削るようになんかガーってあっという間に減ってまうというね。これこれこれ、今のあれな、今のこれ、ベガの声若すぎるわ。余裕やん。このゲームのベガあんまり強くないイメージあるな。ガイルの曲は神曲ですよね。一つの曲ではガイルと竜と剣のと剣とバルログの曲が特に神曲だと思いますね、個人的にも。はい、あと豪鬼の曲もすごい好きですけどね。あのスパツ X の豪鬼のね、音楽も神曲ですよね。あとあのキャミーの曲とかサンダーホークの曲とかも大好きですね。まあ、一番好きなのはこのガイルの曲かもしんないな。 あ今出た、下に落ちたやつは。これガリガリって削るようにね当たるから強いよね、この技。北斗、これラスボスなんかな。一番最後出てくる感じですもんね、いつも。
やばいやばい。ああ、あげられた。あと1やったのにな。強いな、北斗やっぱり。他のやつと全然強さが違う気がするな、北斗は。ラスボスっぽいよね、なんかね。よしよしよし、削れ落とした今の、めちゃめちゃ。減らしたな。すぐ追いつかれた体力をほら、ああ、あっという間にやられた。強いわ、北斗は。はい。はい。さっきも北斗で負けたもんね。ベガ使ってみるか。タメ系ですもんね、ベガってね。使いにくいな、ベガ。サイコクラッシャーはいいんやけど、ベガやめとこ。カツンで使ってみるか。波動拳コマンドで飛行拳出るんや。強っ強い強い。あ、惜しい。スピニングバードキック当てられた。めっちゃ出しやすいスピニングバードキック。そんなに溜めなくても出るよ。ああ。飛行ショー。ああ、負けた。うん。初戦でやられてしまった。はい。じゃあ、これで終わりましょうか、このゲームね。常時になったな。はい、終わります。面白かったですね。で、昨日やった時はこのタイムは無限にしてラウンド3でやったんですよね。その前やった時はラウンド1でやったんですけど、今回ラウンド3でやりました。あ、そっか、最初スカロマニアでプレイしたんですよね、昨日やった時。これね、選んだ相手によってね、敵もそのままね決まってしまうんで、これスカロマニアの場合はもう一面の敵が豪気、どうしても豪気になっちゃうんですよ。でもね、めっちゃ強いんですよ、この豪気。何回やっても勝てなかったんで、スカロマニアで。ああ、吹っ飛ばされた。
当たってないもんな、なんか知らんけど。あー、やられた。強いねんな、動きな。あんな減るんですよ。これでスカルマニア選んだときはもう必ず最初合計になるから勝てないんですよ、強すぎて。はい、もう一回やりましょう。スカルマニアでやって、竜でやって、サクラでやってたんですよね、昨日ね。そこの部分が取れてなかったんで、そこを再現するような感じでもう一回やってるとこですね。これからこのタブレットで撮影した方が確実なのかなっていう。古いタブレットでやるとね、不具合で撮れてないことが最近起きるから、もう3回目ですからね、それが。もう多分寿命なんでしょうね、おそらくね、タブレットの。でもこのタブレットはね、ぼやけるからね、画面が。それが欠点ですね、音が小さいのと。画質はいいかもしれないですけどね、多少は。まあそろそろね、キャプチャー変えようっていう話なんでしょうけどね。たまに言ってくる人いますから、キャプチャー買わないんですかって。キャプチャーはね、まあ、買おうと思えば買えるんですけどね。ただ直撮りの方がね、味があって好きだって言ってくれる方もいらっしゃったりするんでね。キャプチャー買ったら寂しいって言ってくれる人も中にいるんですよ。で、直撮りの方が楽って簡単っていうのがあるんで、だからね、あ、負けた。直撮りでずっとやってるっていうのもあるんですよね。なんか直撮りの方がちょっと愛情を感じてなんかね、いいっていう人もなんか言ってくれる人もいるんですよね。もう僕の持ち味みたいな感じにね、見てくれてる人もいるみたいで。だからキャプチャー使われたら逆にちょっと寂しくなるみたいなことを言ってくれる人もいるんでね。だからちょっとね、ずっとこれでやってるみたいなことがありますから。今回初めてちょっと体力リードしてるんで、うお、初めて勝った。昨日勝てなかったですよ、一回も。よし、勝てましたよ。いや、もうなんか昨日の夜のプレイより今日のプレイの方が調子がいいですね。全体的に、そのツインビーも魔界村も ER カンフーもこのゲームも、そういう意味では結果的には良かったかもしれないですね。昨日のプレイの方がちょっとこう、もうちょっとね、下手くそだったんで、下手くそっていうかうまくいかなかった部分もありますから。まあ2回目だからってなるんでしょうけどね。やるのが2回目だから余計にね。これスカルマニアってね、ヒーローらしいんですよね。骸骨の形してるんですけどね。一応ヒーロー扱いなんですよ。ヒーローは私だーっつって言ってますからね。もう豪気はなかなか倒せないから、もうせっかく倒したから、これはね、なんとか頑張っていきたいとこですね。一応、負けたら、コンティニューの画面になったら違うキャラでやり直すっていう感じでやってるんですけど、なるべく進みたいですね、スカルマニアでね。まあ、クリアできなかったらできなかったでしょうがないですけどね。ただまあ、キャラクターをね、
プレイを楽しんでるだけなんで、クリア目指してるって感じではなくてですね。はい、チュンリーですね。ケンの曲も神曲ですよね。音楽ね、一つの音楽はね、一番好きなのは僕ガイルの曲が一番やっぱ好きですけどね、二番目好きなのがこのケンの曲かな、三番目好きなのがリュウの曲で、四番目好きなのがバルログのメンの曲ですかね。あとスーパーストリートファイター2で言えば、キャミーの曲とかも好きですし、あとサンダーホークの面の曲も好きですしね。あとスパツ X で言えば豪気の面の曲も好きですね。神曲ですね。あー負けた。あとバイソンの面の曲も好きですね。それで、あと、PC エンジン版のザンギエフの曲がすごい好きなんですよね。PC エンジン版の音源がいいんですよ。ザンギエフの曲が合ってるというか、イメージが。スーファミ版よりもね、PC エンジン版の音源の方がね、ザンギエフの面は好きなんですよね。ゲーム機によるの音源にもよってこうね、ありますから、そういうのが。ゲームミュージックマニアにとってはね。メガドライブ音源のこの曲が好きとかね、そういうのもあるんですよ。ゲーム機によってね、音源が違うんで。同じとこでもね。で、ストツとかね、ファイナルファイトの音楽ってアーケード版の音楽よりも僕スーパーミコン音源の方が好きなんですよね。そういうのはありますよね。ちょっと負けちゃったんで、チュンリーで違うキャラで今度いきますね。で、今度リュウで、前やった時リュウでやったから、今回剣でやるんですね。はい。剣でやって、その後桜でプレイしたんですよね。で、その後は、豪気を使って、豪気使ってるプレイはもう動画で撮れてるんで、この曲、神曲ですよね。剣は昇竜烈波ですからね。おお、めっちゃ減った。これね、波動拳昇竜拳っていうね、言い方もね、アーケード版とね、スーパーミコン版全然違うんですよ。音源というか声取り直してるんですよね。スーパーミコン版はアーケード版とちょっと違うんですよ。で、スーパーミコン版の場合はね、弱中強によってね、声のね、なんていうの、声のこう高さが違うんですよね。はい、それもあるんですよ。スーパーミコン版だけね、最初のスト2ですね、スーパーミコンの。あれは弱中強によって声のね、大きさじゃないわ、音程が違うんですよ、声のね、キャラクターの。で、スーファミターボになると、全部、弱中強全部同じ声の、なんていうの、音程になってるんですよね。はい。すごいマニアックな知識ですけど、もうやりまくってるからこそ、それは分かってるっていうね。キャラクターの声も全部これね。で、PC エンジン版とメガドライブ版はアーケード版の声にかなり忠実に移植されてる感じがしますけど、スーファミ版は違うんですよね。撮り直してる感じがするんですよ。で、メガドライブ版のキャラクターの声は、ちょっと枯れてんですよね。声が。うん。メガドライブはちょっとね、スーファミとか PC エンジンと比べたらちょっと音質悪いんでね、メガドライブって。ちょっとこう、ちょっとね、なんていうの、音質独特な、ちょっとね、ちょっと音質悪いんですよね。声に関してはね。枯れたような声になっちゃうとこは、メガドライブってあるんですよね。え、勝負やな。あ、真空波動拳やってきよった。あ、やられた。
まあ、言語はですね。いや、昨日やったとき、これ、竜倒せたと思うんですけどね、剣でやったとき。今回負けてしまいました。これね、相手選ぶのによって最初の相手決まってくるんですよね。はい、さくら。さくらもめっちゃ強いんですよね。結構、うん、結構強いんですよ。使いやすいんですよ。真空波動拳ですよね。真空波動拳とはなんかくるくる回転する技がスーパーコンボ2つありますよね。さくらは倒しました。ガイルすげえかっこいいですよね。なんかあー負けた。女性キャラのやられ声とか声はチュンリーの声になってますけどね、ほとんどね。サクホクトとサクラに関してはこれですよね。3つあるのか。じゃあサクラは超してスーパーコンボが真空波動拳とこの少量レッパーみたいなのと、うん、回転するやつと3つあるんですね。ああ負けた。僕さくらでね、だいぶ先まで行ったのにな、今回ちょっと調子悪いな。さくらでやった時ね、昨日やった時はね、北斗まで行けたんですよ。最後のラスボスの北斗まで行けたんですよ。で、剣でやった時もね、ラスバスの北斗まで行ったんですよ。ちょっと今回調子悪いの、もう一回やった方がいいな。もう一回やりましょう。なんでさっき、そのまま削すらいいのになんでここ、コンテンツしなかったんでしょうね。あれ、なんか技出ないな、今日な。ああ負けた。なんか覇王昇降拳みたいに見えるな、あの真空波動拳が。ダブルサマーソルト。よし倒した。よし倒した。同キャラですね。
か、あの後ろの石像は誰なんでしょうね、あれは。真空波動拳出した後に普通の波動拳がね、連続でこう出せるからめっちゃ強いんですよね、桜ね、うまく使えば。やばい、倒した、はい、スカロマニア。いや、これでも結構よくできてますよね、このゲームね。頑張ってできてますよね。豪気ですね。いや、もうこのゲーム使われてる音楽にパターンがやっぱありますよね。あのダルシムの曲とかないですもんね。ダルシムとかはそのなんつうの、竜の面の曲もないし、竜とダルシムとザンギエフの面の曲もないですよね。四天王の曲はベガの面の曲しかないし、しかもベガの面の曲はなぜかタイトル画面とエンディングだけという。あ、当たらんかった。はい、倒しました。春国殺じゃないけど、あの今移動のやつやってきましたね。なんかこうなんていうの、よし倒した、はい、ベガ。なんかこのゲームのベガってあんまり強くないイメージあるんですよね。なんか強かったな、今回のベガは。
い、結構余裕でした今回はね。はい、リオですね。憧れのリオですね、サクラにとっちゃね。あっけなかった、はい。やばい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 、やられた。真空竜巻ようやってくんな。やばいやばいやばい、やられた。強いな。まあここまでいったらいいでしょう、さくらね。昨日やった時は北斗まで行けたんですけどね。はい、もう一回ちょっと、もう一回剣やりますね。剣打つと、剣も結構あっけなくやられたんで、さっきね。あ、間違えた、これ竜やん。あ、大丈夫だ。よし、これでいいね。